将棋 TV レギュラープレゼント解析決定。応募資格者はこちらになります。そのプレゼントとはこちらです。最軽量のスミレグラブ、なんと 500g 以下。そしてそして将棋 TV T シャツのプレゼント、皆さんコメントお待ちします。はい、どうも了解です。ヨットです。どうも一本です。はい、お願いします。お願いします。いい久々。お前は真夏だったのにね、そうなんか真冬になっちゃってるからね。本当ですね、寒いっすね。埼玉寒いっす。ということでね、本日もこの寒いっていうことで、また室内練習場をちょっと ST ゴルフさん、はい、お借りして、やっていくんですけれども、はい、一応3人とも投げることは投げるんで、投げることは投げるからな。ちょっと今日はゲーム形式で10球投げるうちに、まあ、誰が何球、ストライクを多く投げるんだ、まあね、遊び感覚でちょっとストライクを。そうですね。この前なんかペットボトルでね、でもね、あれストライクじゃないじゃん。確かに、うん、コントロールは磨かれるかもしれないけど、ゾーンってやっぱり急分割されたり、ね、っていうのがあるから、うん、ちゃんとゾーンに投げれるかっていうのをちょっとゲーム形式で10球中誰が一番多く投げれるか、はい、っていうのを、やっていこうかなと思います。ただ置きに行くのはなしで。確かに、okay、そうですね。それしたら意味ないですもんね、うん、ストライクを狙いに行くのはあるんだけど、置きに行くのはなし、はい、こうやってピューンって球じゃなくてしっかりとフォーム作ってやっていって、まあ誰が一番いいのか、よし、やっていこうかなと思います。まあね、だってフォアボールだらけのピッチャーだとね、試合進まないし、意味ないし、だったらまあ打たれの方がまだマシだ、マシだからな。そうそう、守ってても楽しいし、うん、っていうのがあるので、まあちょっとこういう企画を遊びがてら、はい、やっていこうかなと思います。了解です。はい、それではやっていきます。よし、はい、ということで、じゃあまず一人目ユッポンからやっていきたいと思います。ユッポン、よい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 よ。これ1球ね、僕が1球だよ。慣れたよ、これ。はい、飛んでいくよ、飛んでいくよ。おっ、球は死んでるぞ、おい。死んだ、投げてないからな、マジで。マジで投げてない。あ、違う、次10球だから交代する。10球。やばい、全部引っかかって。やばいぞ、やばいぞ。はい、1、2、自分行きまーす。やばいぞ、やばいぞ。シャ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 。シャ、抜かれたわ。
勝ちなくなったわ。僕ね、あ、でも今の。はい、じゃあラストは僕が行こうと思います。ちょっとね、形の治療も兼ねながらやっていきます。行くねー。あー、やめたー。ボールデッドボール。その前のフィンもデッドボールみたい。やめて。行くべ。お、やばい、シュートしてる。はーい、よし。はーい、いいキャッチング。はい、わー、フェイド。いたいた。何球投げた？6球目。あと4球。はーい、どっち？微妙すぎる。微妙すぎる。もうこれはもう破壊のさんとって。はい。よし。おお。よし、1分だな。いや、あとは1球。今4球入れてよ。4球入れたか。4。で、7球目。あと3球。わあ。これで1球取っとなら。よしゃー。ラスト3。8、9、10で。ラスト2。ラスト2じゃない。ラスト2。ラスト1球で超えれるか。あ、最悪。あ、マジかよ。ちゃんとコースが言ってたんだよ。あ、マジかよ。はい、お疲れでした。お疲れでした。いやー、なんかみんなどっこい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 していい感じのバランス。ズバ抜けた人いなかったです。うん。で、まあ結果はね、下にあのぐらいのスピードで、まあみんな投げてはいたけど、ちゃんともっとストライク取れなきゃダメだなっていう。そうですね、8、9ぐらい取ったい。1球取りたいね、確かに。っていうのがあるんで、まあまだ2月だしね。そう、これからどんどん温まっていって、どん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 僕らもね、僕らのレベル何に頑張っていこうかなと。頑張りましょう。そうね、こうやって遊びでね、他の人と競うっていうのも全然ありだと思うので、一つの練習法としてはそうですね、ありだと思うので、まあ皆さんちょっといろいろこういう競ったりだとか、この前ね、2人がやってたペットボトルだったりとか、ああいいねっていうのでね、どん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 コントロールだったりとかっていうのを磨いていって、反復していけばね、そこからだんだんスピードついていってっていうのもできると思うので、遊びがてら皆さんいろいろとコントロールの練習してみてはいかがでしょうか。はい、ということでね、ゆっぽんチャンネルの概要欄は下にありますので、皆さんそちらの方もチェックお願いします。お願いします。お願いします。はい、ということで本日の動画は以上となります。チャンネル登録、コメント、グッドボタンよろしくお願いいたします。それではありがとうございました。チャンネル登録、コメント、高評価よろしくお願いします。それではありがとうございました。翔平 TV 2022年版 T シャツ&スウェット販売、購入リンクは動画概要欄にあります。チェックよろしく。チャンネル登録1万人突破、皆さん本当にありがとうございます。2万人、3万人、4万人と頑張っていきますので、これからもよろしくお願いします。チャンネル登録は必須でお願いします。